起こしやす。ほっほー。どうも。いいな。この件は必ず俺ら7番隊で片付けるぞ。そうすりゃあれだけの賞金だ。金でも女でも好きにできるぜ。谷、何かあったのか。ああ、斎藤か。てめえには関係ねえ。おい、行くぞ。何だってんだ。斎藤だったな。あんたは？6番隊隊長の井上だ。実は人斬り伊蔵が出た。人斬り伊蔵？まさか岡田伊蔵か。そうだ、土佐勤王党の大物岡田伊蔵。奴はこれまで幕府方の人間を何人も斬っている。新選組はずっと奴を追っていた。そうだったのか。その伊蔵が今日鴨川のほとりでうちの大使を斬ったんだが、監察の山崎がその行方を突き止めた。どうした？いや、何でもない。何でもないって顔には見えんがな。一応伊蔵は生け捕りにするよう奉行所から達しが出ている。だが今現場に向かっているのは谷と鈴木の隊。あいつらのことだ。まずその場で殺すだろうな。伊蔵は落外の賭場にいる。お前も来い。相手は伊蔵だ。準備を怠るな。伊蔵、やるしかねえのか。
ませ。いらっしゃいませ。毎度お気に。なのか。てめえも賞金狙いってわけだ。私が呼んだ。この戦力では心もとないからな。ああ、無用の六番隊長が何抜かしとんねん。てめえなんざ足手まといにしかならんやろが。お前らの足を引っ張る気はない。ジジイは引っ込んでろ言うとんねん。斉藤、お前もや。うるせえな鈴木、お前の出る幕もねえんだよ。伊豆を取んのは俺だけだ。谷、てめえ。なんだあれ。おい、あれ新選組じゃ。はい。おい、まだ来るぞ。新選組や、どけ。なめんじゃねえ。谷のやつ、追っ始めやったな。我々も行くぞ。ああ。見つけたぜ。観念したのか。何をやっちまうとはの。噂通り大した腕や。せやけどこいつの前じゃ剣の腕なんて関係ないやろ。余裕かましとるんやないぞ。
これは谷三十郎に鈴木三木三郎、新選組の隊長も所詮はこの程度。ふん、最強の戦闘集団などと聞いて呆れる。今日は大収穫だ。新選組の隊長を4人も始末できるんだからな。うん、こいつは俺がやる。バカを言うな。同時に攻めるぞ。奴はこういう状況に相当慣れてる。それにあんたは年だ。伊蔵の動きにはさすがについていけないだろう。あいつ相手にあんたをかばいながら戦う余裕はない。俺にやらせてくれ。頼む。いいだろう。いいんですか、お一人で。手柄は独り占めしたいんでな。なるほど。では今のあなたは新選組の斎藤はじめであると。ああ、そういうことだ。これは願ってもない。新選組の隊長であれば私も切らざるを得ません。竹地先生にもご理解いただけるでしょう。今日は思い切りやれる。来い。行くぞ。行くぞ。斎藤はじめ。ここがあなたの墓場です。
ご苦労だった、斎藤。岡田伊蔵、ご公儀要人を手にかけた諸行の数々、この道死罪は免れん。待て。どういうつもりだ。そりゃこっちのセリフだ。伊蔵は殺さずに捕らえるんじゃなかったのか。鈴木に谷、隊長が二人もやられている。この場で切らねば新選組の沽券に関わる。こいつにはもう抵抗する力はない。ここで切ればまた町で身風呂と陰口を叩かれる。町の人間に反感を買えばこの先新選組は動きが取りづらくなるぞ。お前にしては随分もっともらしいことを言うじゃないか。そんなにこの男を殺したくないか。なんだ。京都奉行所である。控え。奉行所。岡田伊蔵はここだ。この新選組三番隊隊長斎藤はじめが捕らえた。大木殿下、ご苦労であった。引っ立てい。あんたがあらかじめ役人を呼んでたんだな。そうだ。つまりあんたは花から伊蔵を殺すつもりがなかった。ふん、当然だろう。岡田は殺さず捕らえよという指令だ。それじゃあなんで殺すふりなんてしたんだ。斎藤はじめという男がどんな考えの持ち主なのか知りたくてな。谷や鈴木のような輩をこれ以上増やしたくはない。俺を試したのか。悪く思わないでくれ。それより伊蔵とは随分親しげに話していたじゃないか。そんなことはない。もしもの話、新選組幹部が金納党の殺し屋と通じていたとなればことだな。想像するのはあんたの勝手だ。まあいい。ところで伊蔵がこれからどこへ連れて行かれるのか知ってるか。何の話だ。今日の牢屋だろう。いいや、土佐だ。土佐だと。土佐藩大殿山内陽動校から手回しがあったらしい。岡田伊蔵は生かしたまま土佐へ送られる。何のために伊蔵を土佐へ。さあな、詳しい話は分からん。だが山内陽道は土佐勤王党を潰すつもりなんだ。なんだと。なぜそんなことを。土佐勤王党は竹地半平太という男に牛耳られていてな。最近まで陽道校が江戸にいたのをいいことに藩を思い通りに動かしていたらしい。竹地の指示で殺しを続けていた伊蔵は陽動校にとって勤王党を弾圧する材料になる。つまりこの先土佐で伊蔵を待っているのは想像を絶する拷問だ。それじゃ伊蔵がその拷問で竹地の名を吐けば。陽動校は堂々と勤王党を潰せる。その名手である竹地は処刑される。伊蔵はここで殺されていた方が良かったのかもしれんな。土佐勤王党にとっても竹地半平太にとってもな。バカな。それじゃ俺がしたことは。
れませ。
俺が悪かったです。申しません。
何？え？いや。ん？いえ。いえ。はあ。え？中岡だ。入るぞ。岡田伊蔵、お前が捕まえたってな。皮肉なもんだ。かつての仲間をその手で捕まえて、それが竹地の危機にもつながっちまうとはな。あ、そう落ち込むな。あの竹地はそう簡単に終わる男じゃねえ。あいつなら陽動校に呼び戻された理由も分かっているはずだ。きっとあいつなりに手を打ってある。だといいがな。心配か、竹地のこと。いや。ならいい。あいつのことはあいつに任しとけ。今は東洋様の死の裏を探ることだ。それができる人間は俺たち以外にいない。吉田東洋を親とする俺たちだけなんだ。ああ、そうだな。俺にはやるべきことがある。だから俺は竹地半平太とは違う道を選んだ。死ぬなよ、兄弟。新選組三番隊隊長に任命された斎藤はじめこと坂本龍馬。隊長としての任務の中で、龍馬は新選組の冷酷な本性を目の当たりにする。そして新選組隊長としての立場は、期せずして土佐勤王党岡田伊蔵との対峙につながってしまう。正体を明かすことのできない龍馬は、斎藤をはじめとして伊蔵を倒す。しかしそれが竹地半平太を追い詰める結果を招いてしまうのだった。
かつての友に危機が迫る中、龍馬の新選組潜入は続く。金王の獅子ってのはみんないい声で鳴くな。やめてくれ、もう全部喋ったじゃねえか。ああ知ってるよ。いよいよだな。いよいよ今夜新選組の名を天下に轟かす。なあ局長。あれ、なんだか頭数が減りましたね。鈴木と谷のことか。あいつら敵に人たちでやられたらしいじゃねえか。ったく、だらしねえ。相手はあの人斬り伊蔵だった。仕方あるまい。そういや鈴木三木三郎って確か伊藤参謀の口利きで隊長に抜擢したんじゃなかったか。はっ、こいつは伊藤一派にとっちゃ一大事だ。あと伊藤派で残ってんな平助だけか。嫌だな。俺は昔伊藤さんに兵法を習っただけですよ。これでも司令官以来の近藤派なんですから。だがよ、伊藤さんを局長に紹介したのはおめえじゃなかったか。伊藤さんが新選組乗っ取った暁には副長くらいにはしてもらえんだろう。いい加減にしろ、佐野助。新選組に派閥はない。局長以下、我々は皆人中報告を掲げる同志だ。そのことを忘れるな。へいへい、悪うござんした。副長様、土方副長のおっしゃる通りです。どの流派だの、どの道場出身だのは関係ない。当然司令官出身の人間だけが優遇されるわけでもない。それが新選組という組織のありようだ。ですよね副長。無論だ。もういい加減本題に入りませんか。私のように人中報告のため新選組に入った人間には司令官だの伊藤派だの、そういった浮ついた話は飽き飽きだ。相変わらず硬いね松原は。私は勤王を歌い京の町で暴れ回る長州や薩摩の志士たちが許せないだけなのです。副長、どうか本題に。噂によれば長州の息のかかった男を捕まえたと聞きましたが。ああ、君たちに集まってもらったのは他でもない。今夜新選組は歴史にその名を刻む。心して聞いてもらいたい。昨夜監察の山崎がとある勤王志士の密偵を捕まえた。名前は古高俊太郎。実はこの男のねぐらから大量の火薬が発見された。大量の火薬やと。そんなもん何に使う気。それを吐かせるために古高を一晩拷問にかけた。そして白状したところ
勤王志士40名による大規模な計画が発覚した。なんなんやその計画っちゅうは。御所放火、連中は大量の火薬で帝のおわす御所を焼き払おうとしていたのだ。御所、ほんまなんかその話。ちょっと待ってくださいよ。でもそれっておかしくないですか。勤王って言ったら帝を敬ってる人たちのことでしょ。なのになんで御所を焼き払わなきゃならないんですか。御所に火をつければ京都を守る幕府の役人が集まってくる。我々新選組もだ。それを一気に皆殺しにする気だったらしい。なら狙いはわしらっちゅうことか。なんや、おもろそうな話になってきたやないか。いや、やつらの真の狙いは我々ではない。むしろその先、火災に乗じて御所から帝を奪い去ることにある。帝を奪う。やつらの狙いは帝を手に入れて倒幕の勅命を出させることだった。結局連中は帝を政治の道具としか見ていないということか。なんてことだ。で、わしらは何をやればええんや。その40人をとっ捕まえて切ればええんか。まあそう焦るな。実は今監察の山崎に連中の根城を探らせている。おそらく今夜にでも会合を持って計画の練り直しに動き出すはずだ。我々新選組は今夜その根城を襲撃する。よっしゃ、気持ちが乗ってきたで。久々に思いっきり暴れられそうやな。せやけど40人もの勤王志士相手となるとどう戦ってええもんかわからんの。んなもん切って切って切りまくればええやろうが。お前はそれでいい。せやけど甲州流軍学を極めるわしとしてはもっと無駄のない大将組に狙いを絞った戦いをしたいんや。そないなもん賞金目当てなだけやろ。金がないことにはタイは動かせんからな。副長、せめて誰が敵なのか名前ぐらい情報はないんですか。主犯格は長州の吉田利麿という男のようだが、この計画にはさまざまな藩の人間が関係しているらしく特定が難しい。長州では酒井、北野、土佐藩では永井、佐々木、中岡とかいう男の名前が出ていたが、なんだと。斎藤、どうかしたのか。いや、別に何でもない。そしたら吉田利麿を取れば方針は跳ね上がると。まあそういうことになるだろうな。よし、他に聞きたいことはないな。それじゃあ私と伊藤さんは夜までに襲撃の手はずを決めておく。諸君はそれまで通常通りに。我々が普段と違う動きをすれば連中に襲撃を気づかれるからな。
斉藤君、何をしているんだ。
ないセチュンや。そこのあんた、いらっしゃいませ。おきなんや、いきなり川の今夜で。行こう行こう。毎度おおきに。え？何？おおきたす気ぃつけろや。ちゃんと前見てへん。行ったな。
弁してください。もうしません。
ふう。